今から72時間以内に日本が変わります。この動画を見つけたあなたに今すぐ伝えなければならないことがあります。最後まで聞いてください。はじめまして、スミカと申します。私の一族、天宮家は古来よりプレアデスの星々からのメッセージを受け取り、日本の人々に届けることを使命としてきました。そして今夜、プレアデス高等評議会から届いたメッセージは、天宮家の歴史の中でもかつてないほど緊急性の高いものでした。日本の次元上昇を始める時が来た。プレアデス高等評議会が何百年もかけて準備を進めてきた日本という国の魂が第3次元から第5次元へと移行する。その扉が今まさに開こうとしています。72時間以内に日本全土を包む巨大なエネルギーの波が訪れます。この波に乗れた魂とそうでない魂とでは、これからの人生が根本から変わってしまいます。突然ですが、あなたは最近こんな風に感じたことはありませんか？何かが変わろうとしている気がする。今までとは違う何かが始まる予感がする。でもそれが何なのかわからない。そんな感覚がここ最近ずっとあったのではないでしょうか。大丈夫です。それはあなたの魂がこの次元上昇の波を感じ取っていたサインです。天宮家はこの扉が開く瞬間を代々星の声を通じて見守り続けてきました。私の祖母はこう言っていました。この扉が開くとき、星は今までにない輝きを放つ。その光を受け取った者だけが新しい日本を生きることができると。その瞬間が今です。次元上昇の波はただ魂を変えるだけではありません。波動が上がることで長年あなたを縛り続けてきたお金への恐れも停滞していた金運の流れも一気に解放されていきます。第5次元の豊かさのエネルギーがあなたの現実に流れ込んでくるのです。さあ、天宮家が何百年もかけて守り続けてきたこの扉の鍵を今夜あなたに渡します。日本が変わるその瞬間を一緒に迎えましょう。「
咲はいたまえ恵みたまえいやさかの光とこしえい豊穣の海開きたまえ雨土の暁に光あまねく差し染めて黄金の稲穂揺れて豊かさ波のごとく満ちゆかん清め払え守り恵み咲はいたまえ恵みたまえいやさかの光とこしえに豊穣の海開きたまえ最後まで受け取ってくれましたね。本当にありがとうございます。今この瞬間、あなたの魂に次元上昇の扉が開きました。天宮家が何百年もかけて守り続けてきたその扉が今夜あなたのために完全に開いたのです。体が軽くなったような感覚、胸の奥が広くなったような感覚があるとしたら、それは第5次元のエネルギーが満ちた証です。まず今すぐコメント欄に次元上昇したら最初にしたいことを一言だけ書いてください。家族と新しい日本を行きたい。お金の不安なく好きなことをしたい。何でも構いません。これはただのコメントではありません。プレアデス高等評議会への受け取り宣言です。あなたが文字にして放った瞬間、次元上昇のエネルギーを受け取る意識がより明確になります。ただそれだけでは十分ではありません。次元上昇の扉は開きました。
しかしこのままでは日常の重い波動に引き戻され、せっかく開いた扉が少しずつ閉まり始めてしまいます。やっぱり自分には無理かもしれない。何も変わらないのではないか。そういった第三次元の思考が届くはずのエネルギーを遮断してしまうのです。今すぐ概要欄にある公式 LINE を追加して、スミカの星5符を受け取ってください。この画像は天宮家に代々伝わる星読みの祈りとプレアデス高等評議会のエネルギーを融合させた、私にしか作ることもできない特別なものです。これをスマホに保存することで、今夜開いた次元上昇の扉が外部の重い波動に閉じられることなく、あなたの中に定着し続けます。そして LINE 登録者限定でプレアデス星読み鑑定も行っています。今だけ完全無料でお受けいただけます。次元上昇のエネルギーはあなたの元へ向かっています。しかしいつ完全に定着するのか、どんな形で現実が変わっていくのか、それは鑑定でしかお伝えできません。私が天宮家の祈りを通じてプレアデス高等評議会とつながり、あなただけに最適化されたメッセージをお届けします。大丈夫です。あなたはもう一人ではありません。プレアデスの7つの星も、天宮家の祖霊たちも、そして私、スミカも、いつでもあなたのそばにいます。新しい日本で、新しいあなたとして、自由で豊かな毎日を、笑顔で過ごせる日が来ることを、私は星の声とともに確信しています。